今ここが練習なんですけど、緊急事態でこのチームにビザが降りないということで、就労ビザも語学学校ビザも降りないということで、急遽スロベニアからクロアチアに移動することになりました。今5分前にエージェントの方が部屋にバーン入ってきてここからクロアチアに行くことになりました。でも今マジ急ピッチで準備しています。何があるか分かんないですけど、この動画で収めていければいいと思ってます。よろしくお願いします。また。お疲れ様です。急遽クロアチアに行くことになって、今ホテルに着きました。なんかすげえ、なんか何ここ今は一人らしいんだよ、ここに。でこれ外見てもらうとマジでいい街の中。はい、はい、Here we go. Yeah. If you want, I can give you this about Zion. Thank you. Yeah, Wi-Fi too. Yeah. Come.さっきクロアチア着いて、来週からクロアチアの2部チームにトライアウトしに行く予定であります。ちょっと3部チームだったらプロじゃないので、僕的にはスロベニアにいた方がいいかなと思ったんですけど、まあビザの問題でここにクロアチアの方がビザ取りやすいということで、まあ3部でもビザ取りやすいと思って、エージェントの人が多分こっちに来いみたいな感じで僕来たんですけど、まあ、2部、まあ、僕の実力次第なんですけど、それは、まあ、とりあえず無事に国境を越えて来られたことはすごく良かったことかなと思ってます。今なんか学生寮みたいなとこ入って、今部屋に1人しかいないけど、今日は1人しかいないけど明日から増える的な感じなんで、今日だけちょっと楽しみたいなそんな感じです。とりあえず来れて良かった。また明日活動を取っていきたいと思います。またね。クロアチア生活2日目に入りました。今から昼ご飯にクロアチアザグレブの観光も兼ねて行ってきたいと思います。ここからどうなるか人生わかんないですけど、とりあえずプロ契約目指して頑張っていきたいと思います。テンション上げていこう。レッツゴー。わあ、すっげえ。めっちゃ綺麗。スペインのマドリードみたいな。ホテル近くて最高だな、ここ。みんなマスクしてないんで。すげえ。わあ、やべえ。えぐ。スロベニアと大違い。スロベニアのあの山中と大違いだ。